ズハンリンコレリアディグビアナリンコレリアディグビアナは卵化植物の一種。大きく広がった新弁の縁が細かく裂ける。洋蘭として、またカトレア類の後輩親としても重視される。かつてはブラスサボラ属ブラサーボラとした。多年生の着生植物。全体にカトレアに似ていて、捕服系とニセ球系を持つ。 ニセ休憩はちょうだ炎上防水型で高さは 15cm くらいになる。先端に葉を1枚つける。葉は多肉で角質、長さ10から 20cm でやや扁平。先端はマリー。開花期は春から夏。花はニセ休憩の先端から伸びる花茎の先に出て、花茎は長さ 5cm ほどで、花をその先端に一つだけ生じる。 花径は10から15センチメートル。学辺と花びらは単行緑色。神弁はより白っぽい。花弁と学辺は細長く。学辺は下型から楕円状皮神経。花弁は楕円状を頭皮神経。神弁は基部が筒状になり、先端は大きく広がる。形としては大きく散列しており、側列辺の基部が随中を抱き、 その前方部分と中列片が大きく広がる部分となる。その円は細かな糸状に裂け、極めて独特の様子を見せる。夜間に強い方向を放つ。なお、同族の別種にはグラウカあるグラウカがある。容姿と花形は似ているが、やや大柄で、新弁の円は波打つものの滑らかとなっている。ホンジュラス、床ン半島に分布する。低地で、 日当たりの良い岩の上や樹幹に着生して生育する。洋蘭として栽培される。独特の花形と香りのために評価は高い。だがそれ以上に、後輩をやとして重要で、カトレア類において、より新弁が大きく広がる花の作出を目指して、多用されてきた。かつては、ブラッサボラ族としていたため、この種を後輩をやとしたものは、例えばカトレア族との交雑種は、 ブラソカトレア族ブラスケイトリアとした。これにあたる最初の種は1889年にサンダーリストに登録された。これに含まれたものはそもそもカトレア族に本種の美しい新聞の性質を導入することにあったのである。なお、この組み合わせは現在では本種の族が変更になったためにリンコレリオカトレア族リンクレイリオケイトリアとなる。 かつてのブラソカトレアのかなりのものがこれによって移動することになる。ちなみに、新弁は大きくなり、その円には細かいフリル状のヒダが生じる例が多いが、本種のように細かく裂ける形になる例はごく少ない。斉藤 P59、塚本ほか P89 及び唐沢監修 P54 から55、塚本ほか P89 引用は唐沢監修 P57。 出店も同じく、ありがとうございます。